正にここは掴んで、ワンアウト目はピッチャーライナーでした。1つ目のアウトをまずどうやって取るのかなというのが注目でしたが、健さん落ち着いてましたね。そうですね。1、2塁間深いところ、ここは太田回り込んでのセカンドゴロでした。球数が今ちょうど50球。初球から狙いに来てレフトオグレディ回り込んで、回り込んでランニングキャッチ。1塁ランナー2塁回るぐらいまで行っていましたが、慌てて戻ります。場内からは大きな拍手です。今のをしっかり抑えてくれるとピッチャーとしても非常に助かるところ、よく回り込んでいました。なかなかね、まだ慣れないこの日本の球場というところですが、しっかり掴んでくれましたね。打ち取った当たりはショート、源田さばいて、これで2アウト。高いバウンドサード、ここはフェアです。今日もサードは胸が軽快にさばいてみせます。これで2アウト、ランナーは2塁です。バファローズからすると去年はこの曲がるボールで先頭バッターこの先を打ち取っています。人のツバをちょっと下げるとかですね、そういう工夫はしてましたね。センター方向、セカンドからの送球、ここは1塁駆け抜けていきました鈴木翔平です。記録はヒットです。セカンドもここはいっぱいいっぱいのプレーでした。左の中継ぎという部分もね、あっとピッチャー強襲、大丈夫か。セカンドバックアップ、一塁はこの先がアウトにしましたが、今直撃だったように見えますが大丈夫ですと。初球打ちはショート回り込んで源田、二塁でアウトを取りました。ツーアウトからフォアボールでランナー背負いましたが、打ち上げてここはファールグラウンド、サード、おお、ここは体、最後半身で胸が掴んでいます。ボールのさばきもそうですし、やはり身体能力素晴らしいですね。そうですね、だからボールのね追い方もいいですよね。難しい体勢ですが、ここで掴んでいます。どれだけ機能するかにもかかってくるんですね、ここはピッチャーゴロ、ワンバウンド東山取って一塁、松田へワンアウト。まずは東浜が先頭バッターをしっかり打ち取りました。ピッチャーゴロ、サードの前、一塁どうか、間に合った。水野がしっかりとここは守りました。いいプレーです。ツーアウトランナー三塁、この打球は三遊間、一塁へ、これもいいプレー。水野、今のも、はい、反応がいいですよね。いいですね。水野、ボールをなんとか当てて落ちるボール、ここから少し足を上げたんですけど、はい、そうなるとやっぱりこう、はい、上体に力が入りすぎるので、ショート石井、レフト対一塁へ、いいボール、ファインプレー。ああ、これは難しいバウンド、よく合わせました。ナイスプレーですね。三遊間、サード水野、ショート石井、いいプレーが出ます。三遊間選手もいい感じで打ったんですけどね。そうですね、固定の打球だったんですが、ここから取った後もいいボール。セカンド正面、4、6、サンタ渡ってゲッツー。1球目打ってセカンドアルカンタラ、2塁へ、2塁はアウト、フォースアウト。ここは二遊間よく追いついて、ベースカバー石井にトス。三遊間の当たり、ショート石井が取るんですが送球できません。今宮今日3安打、追いついたんですよ。そうですね、でもこういうプレーっていうのは昨年までない、はい、
ピッチャーはピッチャー取って起き上がって二塁送る送球それたら一塁二塁はアウト。倒れたまま送球してそれがそれたんですが、石井ボール取ってセカンドフォースアウト。ランナー残ってツーアウトランナー三塁でここ倒れて打ち上げてガルビス追っていってフェースの前どうだ追いついたワンアウト。藤井が先頭バッター近藤を打ち取っています。4番ファースト